この動画は3パートに分けてお送りいたします。1、2を見てない方は、ぜひそちらもご覧ください。さて、函館駅で特急北斗21号札幌行き、こちらをお見送りしましたが、今回の動画はこちらの函館駅から函館登山バスに乗車して、函館山山頂に向かいます。それでは本日も最後までよろしくお願いいたします。それではバスに乗車しますが、こちらのバスは函館駅前バスターミナル始発の1系統函館山行きです。運賃は大人500円、子供250円ですが、今回使用しています函館旅するパスポート、こちらを使用しますと登山バスにも乗車することができ、また JR 道南サビー鉄道函館市電にも乗車することができ、ぜひ函館に来た際は購入してみてはいかがでしょうか。それでは函館山山頂までレッツゴー。さて、こちらが函館山から見えます函館市の夜景です。とても綺麗ですね。そしてちょっと見えますかね、右側の海の方にうっすらと光、これは月の光です。上を映しますと月が映し出されます。月が合います。綺麗ですね。やっぱこうしてみますと心が落ち着きます。さて、バスの時間までまだまだ時間があります。ということで、こちらの場所、イベントホールクレモナです。今回はこちらの場所で世界の三つ星スペシャルムービー夜景のフルコースを見てきました。料金は100円とお手頃な料金となっております。しかも上映時間は20分、そしてバスの接続にもいいということで、観客はなんと私たった一人だけでした。しかも上映が終了すると、目の前のカーテンが開いて函館の夜景を見ることができるのです。
ということで JR 函館駅に再び戻ってきました。で、そうですね、現在の時刻9時20分頃、今回のバスまで約3時間ほどですかね。まあ、まだまだ時間があります。ということで、1ヶ月前にも行きましたが、今回もマシュマの方に行きます。何やら中の方で光が光ってるなと思っていましたら、多分あれですね、警備員さんが見回りで誰か不審者がいないか、そういうのを確認してるんでしょうね。こうして見ますと本当に大きいですね。なんか私、ゆうてつとしては、この外の場所から紙テープをこうポーンって飛ばしてきて、こうポーンって飛ばしてきて、そしてここで拾って、こう離れていくときに紙テープも一緒にこう伸びていく、昔のなんて言ったらいいんでしょうかね、お別れの時とかにはよく見られてた光景だと思うんですけど、ちなみに私、鉄はそういうのは見たことないんですけど、まあ見たことあるとしたら、どうやら何かあったんでしょうね。消防車が出動していきました。まあ、それはさておき、まあ、そうですね、引退セレモニーとか、夜景の引退セレモニーとかに、いや、まだなんか出動していきましたね。次はどうやら救急車のようです。なんかこうして見上げてますと、自然となんか出航していきそうな、そんな雰囲気があります。それでは現在到着いたします、こちらのバス、札幌方面のニュースター号です。今回はこちらのバスで札幌駅に向かいます。それでは少しではありますが、車内を紹介します。横の方にはカーテンがありまして、そして前の方にはポケットもあります。そして座席の横の方には充電用のコンセントもあります。車内では声を出して説明することができないので、このようにジェスチャーで説明をしています。今回はブランケットも使用しています。今回の乗車で3回目の夜行バスということもありまして、準備は万全です。今回は耳栓とアイマスクを持ってきました。アイマスクはダイソーで購入しました。はい、おはようございます。ということで、現在、札
札幌駅の方に到着いたしました。すごいいい眠りに入ることができて、今日は気分がいいですで、この後なんですけど、札幌駅始発の四海別行き普通列車に乗車して天然駅に戻ります。天然駅に到着いたしました。現在2番線のこちらの方面で回送列車発車していきました。ということで今回は、函館に行ってきたという動画でお送りしました。ご視聴いただきましてありがとうございました。